皆さんこんにちは、日本人兵庫県民神戸市民の淡井圭介です。本日2023年9月の14日、14時17分、ジャニーズの性被害問題なんですけども、まあ、海外の方でも取り上げられていましたが、一番最初は2008年だったと思うんですね。で、その時に何が私の方であったかっていうと、2008年の6月に両顎を割られて、男4人組に。で、神戸大学附属病院に搬送されて、翌日オペが終わった後、強制わいせつされてるんですよ。もちろん全身麻酔で目が覚めた時に、まあ、枕元というか、こう、ベッドの、後ろの方、頭から見て、後ろの方に、まあ、その時来ていたのは、小林真央と本田智子。まあ、もともと、この二人は、神戸市立ホテルフルーツラーパークに1998年頃来ています。多分、働いたこともあったと思うんです。もともと、まあ、芸能界のことは、テレビ局のことは君に任せるみたいなことを、まあ、なる人様がおっしゃって、君ならなんとか乗り越えられるからという言葉も、いただきました。まあ、それはもともとホテルマンとして勤務して、まあ、いきなり法律の世界は学生さんには無理ですから、まあ実際いろいろ働いて、まあ礼儀作法を学んだり、お客様に対する態度だとか、まあそういうふうなことをアナウンサーとして今後デビューする人間であったりだとか、まあ藤原紀香さんとかも働きに来てる方なんですよ。で、もう男性女性含めたら100人は軽く超えますね、政治家以外の方で働きに来られた方で、だと思いますよ。いろんな勤務地へ行ってますけども、もしかしたら政治家の方、その後なられた方含めて、まあ、最近で言ったら、まあ、大臣に就任された小渕優子さんもフルーツラーパークに働きに来てるんですよ。で、まあ、働いてはないけども、淡井圭介と話をしに来た、実際にね。そういう方たちも、結構いらっしゃいます。その後、総理になられた方たちとかで。まあ、15分なり30分なり、長い時は1時間とか、それぐらいいろいろ話されたりだとか。まあ、そういうことがいろいろあったんですけども、その、強制わいせつされたのが2008年でしょう。その、私が、ベッドから、オペが終わった後、ベッドから、こう、まず起き上がれない。上半身をこう起こせない。それぐらいの頃で、で、小林真央は、小林真央は僕の手を握って涙を流し始めたんですよ。未来からの声を聞いていて、その後僕は、強制わいせつされるっていうことを知ってたんですよ。それある程度言ってるから。で、その手を握ったところを見て、本田とも僕と小林真央がそういう関係なのかと思って、なんか急に走って出て行ったんですけど、ちょっと真面目に全員メモ、もうずっと、もう僕の状況ちゃんと聞いたら、もう後から分かった方だと思うんですけども。だから、それはダブルオーガンダムというものがその後放送されて、まあガンダムのね、生みの親、富野さんも僕のことよく知ってるから。で、大瀬まりなというものと、あともう一人は、まあ、触ってきたのは大瀬まりなっていう人間で、それはね、ダブルオーガンダムで、5名のガンダムのパイロットがいると思うんですけども、そうじゃない男性のパイロットで、大瀬って叫んでるところがあるんですね。だからその時には、その情報が、そちらの方には届いていたっていうことなんですね。で、その頃、ジャニーズの性被害問題とかが、取り上げられていて、テレビ局ではそれを、公にしていなかった。話がちょっと、多分、淡井圭介のことをフルオープンにして、軸にして、すべて解決に乗り出した方が、後の世代の人たちは助かるんだと思いますよ。今回は、まあ、
ジャニーズの性被害について政府の方たちや警察官の方たちへっていうことで、まあ、検察庁の人たちも本当は警察官ですよね。だから、まあ、国会議員の人たちも含めていろいろ覚えておいていただきたいんですけども、その王セマリナというもの自体がもしかしたら韓国の代表として女子ショートトラック、アイススケートの方ですね、女子ショートトラック、あのくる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 回ってるあれに出ていた人間かもしれない。ナルトのレンサンスリゾートホテルで私が2003年にゴールデンウィーク前後、要するに5月前後ですね、働きに行った時、まあ期間は2ヶ月ほどです。アリーさんっていう方が、シーズンか4シーズンっていうイタリアンのレストランがあるんですけども、ナルトルネッサンスリゾートホテルに、そこのマネージャー、要するに店長として働いていて、その方は多分警察官です。で、そこに、現場に一緒に働いていましたね。その後その人間に強制わいせつされてるんですけども、その人間も元をたどっていったら、僕は子供の頃に、家に無理やり来たりとか不法侵入しに来た人間かもしれないし、何かあった人間かもしれないです。流刑使ってたはずなんですよ、僕は子供の頃に。僕は使ったんじゃなくて、僕は小学生だからそんな法律わからないですよ。だから弁護士さんか誰かだとは思うんですけども、だから1956年に売春防止法が出来上がったのであって、世界中で理性のタガが外れている人間、そのしていいことと悪いことの区別がついてない時代が1980年90年以降もまだあったのが現実だから、みんなでその性被害に遭った人間がどれだけ悔しい思いをしているか苦しい思いをしているかっていうところをしっかりと覚えてもらわなきゃならない。で、ジャニーズの方もそのドラマの名称で出てきていましたけども、まあその深田恭子とのベッドシーンで、深田恭子に関しては僕の同級生の妹である可能性があくまでも可能性としか言えない、連絡意思です疎通がない。ただし深田恭子は1997年か8年頃のフルーツラーパークのコスモスという軽食屋さんに働きに来ました。まだ高校生ぐらいだったから、18歳以上じゃないとそのレストランとか披露宴とかのそのバンケットの方では働けないよと、まあ、そういうふうな話で来ていたんだと思います。直接会ったわけじゃない、直接は会ってる、だから一緒に働いてる、言ってること僕は今完全に間違いました。で、そのベッドシーンみたいなところで、深田恭子は横で寝ていて、ジャニーズの人が、横にいて、亀梨と名乗っていた人間だったと思う。間違えてたらごめんなさいね。それとは別で、別のジャニーズの人間も横で寝ていたケースと、何パターンかあるんですよ。で、一応それ、テレビで放送されたドラマで、どちらが二人とももしかしたらドラマに出ていた方かもしれない。わからない。何があったのか。何かあったから、それをテレビのドラマのシーンで使っているのか、詳細僕には全然わからない。で、その辺のところ、ジャニーズの人たちも、もう洗いざらいね、もう全部話した方がいいと思う。子供の頃からの記憶とか全て遡ってね。で、まあ、国会議員の人で、まあ、甘利さんだったら分かると思うんですけども、甘利さんが、まあ、ジュースを飲んでた時だと思うんですけども、その、多分、政治家の人たちの集まり、いわゆるパーティーと呼ばれるようなものだったと思うんですけども、女性の声で、僕より年上の人ですね、触られましたっていうことを笑い声みたいな形で言ってるんですよ。僕強制わいせつされたんですよ。しかも両顎割られて殴られて、相手男4人で、それまでに別の人間、その4人組とは別の人間がノーヘルでマフラー直感でここの自宅の前とかものすごい音出して走り回ったりしていて、普通こんな路地入ってこない暴走族も本当は。
そういうふうな状況を踏まえて、そういうことをすんなり言う人間で、あと、それをね、生田警察署に話行ったとき、持って行ったときに、神戸大学附属病院で強制わいせつ、生田警察署の人に断られてるんですよ。もう話めちゃくちゃ。で、今でも、今さっきも、パトカーのサイレンの音が、これ、録画しながら聞こえたと思うんですけども、警察官の方で、有馬警察署の方で、多分今、固めてもらって、いろいろ対応していただいてる頃だと思います。でね、僕の家で今でもどういうふうなことが起きてるか、ここ数ヶ月、2ヶ月以内の範囲ですけども、例えばね、アダルトビデオ業界のことを調べようと思って、例えば DMM って、あそこ確かアダルトビデオ関係扱ってるでしょ、LDVD とか、要するに、あれは本当は性暴力であって、で、暴力団として認定されてるんですよ。で、暴力団がああいうふうなエロ業界の、性風俗とか、ああいったものを運営してるんですね。キャバクラも含めて。キャバクラも本当アウトですよ。で、そのね、キャバクラの現場でどういうふうなことが行われていたかっていうことを知ったら理解できます。そこと銀行が結びついてくるんで、もう話もちゃ、昔からめちゃくちゃ。だから、そういうエロ業界のことを調べたら、家の中に帰ってきたゴキブリが入れられていたりとか、で、そのゴキブリを仕留めた後、そのゴミを捨てなかったら、ゴミの日にね、家にミミズじゃないと思います。ヒルかな、何かな、細長い、これぐらいの長さの、細さはもう1ミリ、直径1ミリ以下だと思います。赤い、うねうね動いてるやつ。それを、まあ、家でこう、野菜とか切ったりしたら、まあ、ビニール袋とかに、野菜の皮とか入れたりするじゃないですか。その近辺に、それを持ち込まれて置かれたりだとか、冷蔵庫の中の野菜に、そういったものを入れられたりとか、何度もそれされてるんですね。今でも。まあ、ここ2ヶ月以内で言うと今でも。だからこちらもいろいろ調査しなきゃならないから、だからなぜエロ業界がまだ存在するのって、暴力団への資金提供じゃないっていう話になるし、それもともと暴力団じゃないって。粟井圭介が言って、九州の工藤会の野中悟は死刑判決が出たんでしょっていう話になるんですよ。だと思いますよ。その話まで、テレビのニュースが昔のニュースを使ってるんだとしたら、もう僕もお手上げなんですよ。だからみんな本当の話を出してくれなかったら、僕はただ昔のニュースに対して正義感で言っただけの話で終わってしまうのか、それとも世の中の改革につながるのかっていうことなんですね。だからジャニーズの人たち、今、最近の昨日のニュースでは、ジャニーズ事務所は、仲介手数料みたいなのを取らなくて、出演料をそのままジャニーズのタレントに払うっていうことになってるんですけども、ただテレビ局としてね、まあ、あんまりそのエロシーンとかに関わった人間、テレビに出してほしくないんです。無理あるから。じゃあ、どこからどこまでエロ業界の人間なんですかっていう話で、一応テレビ局も善意ある人たちが、例えば AKB だとか、ああいうふうな組織に入っていた中で、写真集、エロの写真集を出した人間は、もうテレビアウトよっていうこととか、そういうふうに稼働してる部分もあるのは知ってるんです。ただ、人数多すぎて、もう管理が難しすぎるでしょ。時間がいくらあっても足らないみたいな形で。だからね、もうダンス関係のところは、もうほとんど、もう僕の中で、いらない。ということになってきています。音楽業界なんだから、綺麗な歌詞が書けたり、歌が上手かったり、曲が作れる人、これにもう的絞った方がいい。そうじゃなかったら、お客様の方がついてこないですから。ついてこないっていうのは、購入しなかったり、動画を見なかったりっていうことです。テレビを見なかったり。テレビでももう大体音楽番組、僕は早送りですよ。そんなになかなか大した曲っていうのは世の中に出てこないので、じゃあお前が作れるのかって言われたら、僕は曲とか弾けないから、だから、まあ、今ちょっとこれ困ったかもね。眉毛にこう、これね、
怒ってる人とかもこうなるんですよ。怒ってる時って本当は困ってる時でもあるんですよ。だから意思疎通しっかりと状況を話したら大抵の人間は話し合いつくんですよ。でそこを悪いことをしたのに自分を正当化する人間が出てきたらやっぱり衝突が生まれる。で衝突っていうのは車の事故じゃないですよ。人間同士のねその口論議論が討論みたいな形になったりするんですけども、やっぱり自分がもし結婚するとして考えた時に、まあ女性からしたら男性がねそんな色業界の人間と結婚できます？もう絶対信用できないでしょ。無理でしょ。で、男性側は女性側を見たときに、そういうエロ売ってる人間と結婚したときに、結婚生活持ちます？信じられないでしょ。どうせどっかで浮気してるんだろうの話になるでしょ。だからもう感覚的に、人間の心理として、無理なんでね。で、あと、テレビ出演者の人たち、テレビでね、コンピューターグラフィックで髪の毛の色が変わってる部分も確認できています。それは入れ墨も同じなんですよ。で、入れ墨はもともと罪人が入れてるものであって、あと本当は耳にピアスとかしながら仕事しちゃダメ。音楽業界の人もね。仕事なんだから。指輪は結婚指輪ならわかります。それぐらいかっこいいことしましょうよ。結婚してる人がね、音楽関係者の人で結婚指輪ちゃんとつけながらギター演奏をしたり、まあドラムでも同じだし。歌歌ってるボーカルの人だって同じだし、まあベースだって同じだ、もうピアノだろうが何だろうが同じ。ね。我々は曲と歌詞で勝負してますよって。そこが潔さとかっこよさなんじゃないですか。相手の恋愛感情なんか利用していませんよって。僕たちは曲と歌詞で勝負してますよ。あとは演奏の技術とか。例えば、僕のホームページ、淡井圭介の履歴の65番の近く、64番と65番の間に、ナンバーを振り分けていない、まあ、歴代のバンドマンや、良い曲を歌った人とかを、いくつかの、曲を、アクセスできるようにしています。まあ、数はもう、トータルで50ほどあると思うんですけど、まあ、まだまだ、アクセスできるようにしようと思えば増えていきます。なぜそれを作ってるかって言ったら、どういうふうな曲が良い曲かっていうのを、まず、これからね、音楽業界へ、乗り出そうとしてる人たちに理解してもらって、どれぐらいのクオリティがなかったら、商業原理的に成り立たないのかっていうことを覚えていただきたい。それと、いろんな編曲者の方たちが存在します。例えば、まあ、皆さんあんまり聞いたことないと思うんですけども、ナイト・オブ・ナイツだったと思います、曲名。で、それを編曲されてる方たちがね、いらっしゃいます。ヨミンさんっていう方でピアノ弾いてる人と、あと、バイオリンを演奏してる若い方で、その人はね、国際的なコンクールとかで何か賞を得てる方で、そのナイト・オブ・ナイツっていう原曲は、もともとシューティングゲーム、東宝っていうシューティングゲームで、採用されてた楽曲だと思うんですね。僕ももともとはちょっとわからないんですけども、それをアレンジされてる。バイオリン一本であそこまで素晴らしい曲ができる。ものすごいハイクオリティですから。びっくりしますよ。本当に。だから X とかの、X もすごい曲とそうじゃない曲があります。正直ね。で、他にも、グレイの皆さんも、ラルク・アンシェルの皆さんも、基本的にグレイとラルクの皆さんは、基本的にどの曲もレベル高いです。バンプ・オブ・チキンさんもそうです。バンプ・オブ・チキンさんは歌詞まである一定のレベルで良い歌詞をずっと書き続けているので、崩れた歌詞が一曲も見当たらない。そこはバンプ・オブ・チキンさんが一日の長がある。多分日本ナンバーワン。崩れてない歌詞で言うとね。大抵の曲を歌っていたら、何かちょっとややこしい、歌詞を作ってきてる人、なんか、こう、エロをね、ちょっと混ぜ込んでるような歌詞。だからそれはちょっと違うんじゃないかなっていうのは僕の中にあるんですよ。それを売っ
ったら、うん、バンドとして頑張ってきた価値が下がっちゃうでしょうっていうことになるんですよ。だからその音楽業界でデビューされた方で自分たちでね、その上手なその曲が作れないとなった時に、そういう人たちにね、アレンジを最初から原曲として発表する前に、あの編曲を頼んでね、最初からのアレンジ、それが編曲で完成されたものを世に出す、それをしてもらったらハイクオリティな曲ができる。歌詞は人間性でどうとでもなります。だから人間性が歌詞にしっかりと現れるのと、まあその時その時でね、いろんなことがありすぎてもそういう変な歌詞になる時あるから、だからどこからどこまでっていう部分はあるんですけども、できるだけ綺麗な歌詞書いた方がいい。そうじゃなかったら今の現代社会ってね、個人情報保護法が2003年に出来上がって、まあ結婚出産までたどり着けてる人が3分の1以下なんですよ。で、まあ僕もその中の、たどり着けてない側の人で、多くの割合を占めてる側の人なんですよ。これがこの世の中の現実であってね。で、例えば YOASOBI さんの祝福という曲とか、まあ夜をかけるっていう曲も、まあ、悲しい曲ではあるんですけども、うん、まあどこか努力した部分とかも表現されていて、ただアイドルの推しの子についてはちょっと僕としてはその祝福と夜をかけるよりもクオリティが低いなっていうのは感じてしまいます。出だしからしてそうでしょ。本当は作ってる本人たちの方がよくわかるじゃないですか。最初の出だしね、すぐに次の曲行く人が相手だったら、あれはもうすぐ次の曲行かれますよ。最初僕聞いた時、あ、大したことないなっていうのが第一印象でしたから、それから巻き返しに行くような曲として作られてるのは、最初から良い出だしで作った方がいいです。はっきりするから。その手法としてだんだん最終的に曲を盛り上げて、最後の方で盛り上げるためにね、だんだんこう上り調子になっていくような、複雑な内容とかね、他の楽曲をプラスしてきたりとかね、ピアノの音とかを、まあディル・アン・グレイっていうバンドの初期の方の、ジェラスかな、何かそういう風な曲、あれもね、最初の頃聞いたら、まあメジャーデビューする前の方たちのまあ結構良い曲ぐらいかな、なんですけども、最後の方まで聞いたらね、だいぶ最初の頃の曲の出だしと全然違うような曲、ただ歌詞がちょっとね、天の弱と言いましょうか、まあちょっとまあこれ難しいんですよ。本人たちもひどい目に遭ってたんだったらそういう歌詞書きたいんでしょうけども、まあ悪く言うと拗ねてるっていう言い方になるんですけど、例えば僕みたいなその性被害の話とか出てきたらね、そういう歌詞書いてもしょうがないだろうってなるじゃないですか。だからその辺のストーリーも一緒に、なぜこういう歌詞を書いたのか、もう本当はアルバムとかの歌詞のところにね、自分なりになぜこういう歌詞を書いたのかっていうところを添えてもらったらね、まあ皆さんからのご理解が得られるっていうことになるんですよ。だからちょっとした作業をプラスするだけで販売力は変わってきます。これが現実です。あ、ちょっとだいぶ話それましたけども、政治家の方たちにはその僕は性被害を被った、強制わいせつされた、その時が初めて女性に触られた、股間を触られた時であって、でその時に精神病院の精子が生産されなくなる薬のこと言ってきてるんですよ。そいつ、僕は相手を蹴ろうとして抵抗しようとしたら、それはね、自分で自分の顎をゴリゴリし始めるんですよ。でこれプロ野球の試合をたくさん見てる人だったらわかると思うんですけども、
ピッチャーとか、ただ画面に映るでしょ。たまに下顎がこういうふうに動いてるんで、動くときあるんですよ。で、本人が動かそうと思ってるんじゃなくて、勝手に動いてるんです。で、それを多分僕一人に神がかり的な力で集めてこられてる。その薬を飲んだときにね。だから、そのときに、その自分で自分の顎をゴリゴリし始めて止まらなくなるで、顎はものすごく痛い。顎関節症とかになるような状況で、あの薬だけは本当に飲みたくないんですけども、その薬を言ってきて、飲ませるだろうなんだろう。脅してきてる、その強制わいせつの人間は。だからその精子が生産されなくなる薬自体、本当は政府の方で生産停止しなきゃなんない。だから医薬品業界も医療業界も罰しなきゃなんない。罰しなかったら、ずっと同じことを繰り返すでしょ。罰していても同じことを繰り返そうとする人間は存在しますから。なぜなら、裁判所で裁判番号は残るけども、その裁判内容は5年間で廃棄されますから、日本の場合は。だからそこは国会議員の人たちに協力していただきたいと。まあそういうことです。想像以上に、本当にみんなでまっすぐ生きていく方向で、生きていかなかったら、滅びますね、先進文明。今の出生率で12万人物語ってます。で、髪の毛染めることぐらいやめられない人間は一人前の大人とは言えません。だから、エロいことしたかどうかで大人になったかじゃないんですよ。まあ、今でも僕童貞なんですけどね。それでまあ、苦し紛れにこの人が言ってるとか、そういうふうに受け止めてる人は受け止めるんでしょうけども、結構、童貞とか少女の人たちって多いと思いますよ。で、そこは、その人たちのプライドがあってね、結婚してからそういうことはするものだと、そういう認識で生きていらっしゃる人たちも結構いらっしゃるから、そういう人たちをバカにしていた連中っていうのが結局エロ業界側の人間だったんじゃないかっていう結論になるんですよ。恋人として付き合ってきて、実際そういう行為を行った人間、何人いたのって。昔テレビで、なんかこう、5人以上とか、自慢げに言ってた人間いっぱいいたでしょ、一般人の人でも。それ最悪な人間ですよ。そんな人間、結婚相手として他の人が選べるかって言ったら、選べない。いや、僕無理だからって男性も言うから。女性も言うから。まども側の人間は。だから髪の毛染めないぐらいの根性ぐらいは皆さん持ち合わせてほしいですね。あんまり根性本当はいらないから、その程度。たったそれだけの根性を身につけられないんだったら、結局僕の動画とかも長い動画見れないんでしょ。ショートの動画とかの方に行っちゃうんでしょ。あんなの大した内容なんかどこも載ってない、ショートの動画なんか。全部中途半端。まあちょっとね、ため息出ましたけども。まあ今日一日、いろいろ。まあ多分今日阪神タイガースの優勝が、とりあえずセリーグの優勝が決まって、目指してるのはあくまでも、日本一ですから。言葉遣いが一応訂正しておきますね。聞こえ方によっては変に聞こえるかもしれませんから。目指しているのは日本一です。阪神タイガースだけセリーグで日本一になった回数1回しかないんですよ。で、最下位は最多。ものすごい不平等。だから本気で勝ちに行ってます。以上です。政治家の方たちの皆さん、それと、まあ、あんまりもう、ジャニーズに入ろうと思わないことですね。それだったら、作詞作曲で頑張る。踊ってる時間がやっぱり余分な時間ですね。で、余分な時間が増えると、仕事しながらだから結婚相手を探しにくくなるとかね、
どうしてもそういう状況が、物理的に、時間的にそういう状況が出来上がるんでね。で、まあ、ここらある報道関係の人たちで、まあ、交際費、そのお付き合いしてる人との、一月いくらぐらいお金使うかっていう金額ね。まあ、平均で6000円。だいたいそれぐらいですよ。だから昔はそれが電話代とかだったんですよ。あんまり遊びに行かない。お金のかかるような遊びはしない。だから、まあ、映画見に行ったりとかね。あ、そうじゃなかったら、給与の算定表とかあるから、もし家を購入して、返済するんであればローンを組んでの返済で、あとは所得税の控除をうまく使うんです。それがなかったら無理だから、家の購入なんて。で、どこも個人商店等を含めて、まあショッピングモールのお店もコロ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 変わってるから、働き手の人たちもやっぱりたくさん変わってます。これが世の中の現実だから、うん、若い人たちに言えることは、あんまり無理しないで中古物件狙いに行った方がいいと。一番どこで安く買えるかって言ったら、裁判所。裁判所で、競売で差し押さえられてるんですよ。土地とか家、建物をね、差し押さえられた方たちね。その人たちの家とかが販売で出されてるんですよ。だ一軒家とかでも、670万とかで販売されてたりとか、なそれぐらいだったら無理なく買えるでしょ。ただ、それはもう自分で見に行ってくださいね。家がそのどれぐらい老朽化してるか。あんまり古い家だったら自分が老後になった時に台風来た時に持ちこたえれるかな、どうかなとか、そういうことを考えてね、家は購入してください。中古物件、ものすごく余ってます。これが世の中の現実です。エネルギーの残存量問題とかありますからね。資源に限りはあります。石油とかガスとか石炭とか、ウラン鉱とか、鉄とか銅とか、金属類。金属類は30何種類以上、まああるみたいですね。穴掘ってる人たちの方がわかりますよ。もうロシアなんか1万5000メートルも掘ってくれてますから。一斉崩落で地震が発生してる方です。それは僕のホームページ97番とかを見てもらったらわかります。皆さん、チャンネル登録と、私が YouTube へアップロードしたときに、通知が届くようにね、着信の通知が届くようにできるだけ自分で設定してください。まあ、操作方法とかが iPhone とか iPad とかパソコンで違う可能性があるので、まあ、こうしたらいいとか操作方法は私の方では言いません。自分で調べてください。これ調べる方法あるんです。必ずこういうふうに座って調べてください。寝転びながらだと失敗します。で、あとメモすること。何でも。こういういらない紙とかの裏とかでいいから、家の中掃除したらみんな鉛筆とかシャーペンとかいっぱい出てくるから、それでメモしたらいいんです。みんなノート買ったりするのでお金の無駄遣いになるかなを考えてしまうから、ボールペンとか。だからそこで行動が止まるのであって、鉛筆とかでいいです。そういうメモはね、十分なんで。まあ皆さん、ご協力のほどよろしくお願いします。まあなんとかね、登録者数1000人超えて、まあ1000人超えなかったら登録者数が、まず過去365日を遡って4000時間のクリアなんか絶対無理だと思うんですよ。多分登録者数、1500、2000人ぐらいはいなかったら、そんな再生時間無理だと思いますよ。だから過去365日前にアップロードした内容はカウントしてもらえないんですよ。だからまあいろんなことを踏まえてね、皆さんご協力のほどよろしくお願いいたします。以上です。